げえな、それにしても。めっちゃ透明。ですね、おそらく東京湾で一番綺麗であろう、ビーチ多々良浜っていうね、ところがある最寄りの、観音崎っていうバスですね、まあ、横浜から乗ってきて電車乗ってきて、でさらに浦賀駅で降りて、でバスを乗り継いでそこまで、着きました。はい、でこっからねもうちょっと歩くみたいなのでさらに歩いて向かっていきたいと思います。一応ですね、その観音崎にある多々良浜っていうのはギリギリ東京湾っていう感じですね。で、場所としてはですね、神奈川県横須賀市になります。おお、ここですね、多分。もうちょっと行ったところ。着きました。めっちゃ綺麗。水がめっちゃ綺麗。わかりますか、これ。東京湾です、これ。足までね、入ってみましょう。気持ちいい。透明度すごいな。これずっと入れるな。めちゃくちゃ綺麗。こんな感じですね。船とかもいっぱいありますね。今回は、東京湾でね一番綺麗なビーチ、神奈川県の横須賀市にある多々良浜に来てみました。本当に透明度がねマジで違います。想像してる東京湾ね全然違うんで、ぜひね機会ある方は来てみてください。ということで今回はこんな感じでした。それじゃあ。